さあ続いての競技はこちら。マリちゃん自転車エースを狙え、ヒロミか。 VTR をどうぞ。テニスコートに入ってきた1台の自転車、コートの中に乗り入れるなんてマナー違反のような気もしますが、よく見るとこの自転車普通とはちょっと違います。乗ってきた男性が何やらセッティングを始めました。すると自転車から勢いよく飛び出したのはテニスボール。実はこの自転車テニスの練習用に作られた改造マシンだったんです。開発したのはアメリカアトランタに住むエンジニアダニエル・バウエンさん。同僚と共にこのマシンで日夜特訓に励んでいるということです。そうか、反対、いやでもコース変えられるんだ。この力があるならテニス手でやればいいような気がしますね。まあまあそうですね、まあとにかくテニスが上手くなりなかったということで、まあまあ、自分でやればいいじゃないですか、ねえ、こがない。まあまあでもいいじゃないですかね。こういうこのマシンを作って自作マシンのコンテストにもね出品したということでね、作るのもね、そうですね、エコでいいじゃないですか。そうです、人力でやりますからエコでございますよね。非常にね、テニスボールが出てくる、テニスボール出てくる、あれゆで卵出てきたら坂東さん喜ぶ、喜ばねえ、どうやって消えてる、食いづらくてしょうがない。さあ続いてまいりましょう。続いて